今日はフェラーリローマの撮影会に来ています。まあ、我々もしっかり見るのはこれが初めてということなんですが、うん、はい、まあ、どんな車ですか？まあ、とりあえずね、まあ、昨年、本国で発表されて日本では4月1日かなに、はい、まあ、発表はあったんですけども、ちょっとその時にはね、まあ、いわゆるコロナの影響とかもあって、細かくじっくりいろんな人が見ることはできなかったということで、はい、まあ、今回その影響をまあ一応開けたということで、はい、細部を見ることが、ね、できるようになったというのがまず今回のなぜ私たちがここにいるかの前提、はい、で車としてはね、コンセプトとしてヌオーバドルチェビータって言ってるんですよね、はい、まあ、甘い生活のヌオーバだから新しい様式のかな、なんかね、まあ、この時代になんか妙にマッチする感じがするんですけど、はい、ちょっとしばらくフェラーリ最近ね、スポーツ志向というかそっちのモデルが F1 のイメージを、ね、もろにこうフィードバックしたような車が多かったですよね、はい、で GT 系のモデルって実は遡ると昔からフェラーリのもう一本の柱であったはずなのに、ね、そう 456GT 以降実はなかった、はい、まあ、FF がね、はい、ああいう、そうちょっと違う形になったということで、はい、そういうモデルがなかった、なので、まあ、そこの、まあ、抜けてたところに、はい、まあ、埋め合わせるかのように出てきたというふうに解釈してもいいのかなと思います、はい、じゃあ早速見ていってみましょうか、はい、まあ、なんといっても美しい FR の、ね、プロポーションですが、はい、基本骨格は、ね、はい、このポルトフィーノとかと同じもの、要は V8、まあ、3.9 リッターツインターボエンジンをフロントに積み、はい、リア駆動なんですけど、全く同じで屋根かぶせたのではなくて、はい、新しい8速の DCT、 これは SF90 の、はい、ものをから、まあ、発展したもののようなんですけど、これを、まあ、トランスアクセルレイアウトで、まあ、後ろ側に積んで後輪を駆動していますと、はい、最高出力は 620cv、最大トルクは740でしたっけ、ね、となってますね、はい、まあ、フェラーリ曰く、はい、まあ、本物のフェラーリの走りを持ちながら、うん、まあ、一方でライフスタイル的な用途にも使える、まあ、オールデイフェラーリということですね、はいはい、365日使えるフェラーリというコンセプトで、うん、まあ、ローマのライフサイクル全体では7割を新規顧客を狙っていくと言っているそうですが、はいはい、うん、まあ、本当はもうすでにねポルトフィーノがあって、まあ、その前カリフォルニア系ですよね、はい、だからまあ結局そこで、ある程度やっぱここにお客さんいるんだなと分かったと、はい、で、まあ、実際ねカリフォルニアは多くの人が欲しいと思ったでしょうし、我々もカリフォルニアの話ってよくする、今よくするぐらいですか、ね、言葉はあれですけど本当下駄というか普段の足として使えるフェラーリ、はい、他に、はい、例えばじゃあ488のスペチアーレ系は何か持っててもいいし、そういう人がまた普段もフェラーリ乗りたいよねと、普段はなんか言ってみればつまらないセダン乗りたくないよねとかね、そういう人たちもそうだし、まあ新しいお客さんという意味ではね、ポルシェ911、まあ、911だとか何でしょうね、アストンマーチン DB11 とか、はい、まあ、ベントレーコンチネンタル GT とか、はい、まあ、何でもね、あの辺のクーペ高価格帯クーペってもう山ほど今いますので、まあ、その辺に当ててくるという感じですかね、はいはい、まあ、その走りの面ではまだ乗ってないので何とも言えませんが、はい、こうやってちょっと見てるだけで驚きのポイントはやっぱりこのライフスタイルスポーツカーだと言ってるだけあって、実用性の考えられた高さというか作り込みだと思うんですよね、うん、まず乗り降り一つ取っても、そうですね、今まで、ね、フェラーリって聞くとちょっと身構えて乗らないといけない乗り物だったんですが、まあ、ドアハンドルも掴みやすいし、掴みやすいというか、まあ、ドアハンドルも、ね、使いやすい形状でしたし、開口部広いし、はい、サイドシルもそこまで高くないし、そこまで高くないし、うん、シートは座りやすいし、そして空間自体もタイトながらしっかり空間が確保されている感じですよね、うん、新しいコンセプトの、はい、まあ、ね、左右席がちょっと分割されているというか、はい、それぞれのスペースになっているようで、それでそれぞれを包み込むような形、はい、これもなんかあんまり、ね、タイト感はあるんだけど狭くは、ね、ない感じ で、まあ、新しい解釈だからインパネとかの作りとかも最新型というか全部変わってるじゃないですか、はい、そしても、ね、はい、うん、なんか違うフェラーリな、間違いなくフェラーリなんだけど全然違うものっていうのちゃんと見せ方ができてるなという感じはしますよね。やっぱトランクの開口部一つ取っても、まあ、実用性っていう意味ではこのスタイルと実用性をよくまとめてきましたよ、ね、まあ、実は振り返ればカリフォルニアポルトフィーノもリアにまあルーフを収納するのでガバッと開いたんですよ、はい、確かに。でおかげで、まあ、僕なんか自分で思うのは、はい、おかげでリアにすごい広大な荷物スペースが、屋根をしまうためのスペースがあった、はい、あれが屋根開けなければすごい使い勝手につながってたんですよね、はい、でかいスーツです。今回もね、
機内持ち込みサイズ2つ並んで入ってたし、はい、というようなことができるというのがでなんかね、まあだからそういう今まで他のモデルで培ってきた知見とかをうまく生かして、しかもそのポルトフィーノとかね、まあその上だから F8 トリビュートとはまた違ったラインのデザインをまとってきたというところですかね。まあ、シートバックも倒れるの、まあ、オプションですが、リアシートですね、はい、リアシートバック倒れるので、はい、まあ本当に何でも使えるフェラーリですよね、うん、あのまあ段差はねありましたけど、あのトランクルームとね、はい、段差あったけど、あんだけ長いものが入れば、まあ、自転車が入るかどうかはね、でもタイヤ外せば入れますよね、余計もちろんスキー板も普通に入りますね、うん、これはと思うんで、はい、かなりこれは、まあ、およそ2人で使う分には十二分な、うん、はい、あのなんというかユーティリティはあると思います。でリアシートも人、まあ、座れないけど、はい、座れないけど座れるじゃないですか、まあ、座れないけど座れるという感じですね。で、まあ、大人が4人で座るというのはそんなにないけど、はい、あのポルトフィーノの時にもね、はい、やっぱ後ろに子供2人乗せてる例っていうのとかすごいアピールしてたんですよね、はい、だからこうチャイルドシートとかだったらこの、はい、しかも、ね、サイドのドアの開口の大きさとか考えても、はい、多分そんなに空もなく乗せられると思うんで、はい、そういう意味でもいい、まあ、本当にエマージェンシーの時にちょっと駅までぐらいならば、うん、はい、大人も行けると思います。そうですね。うん、はい、あとはまあそのフェラリとしては初のデジタルコックピット系ですよね。そうですね、はい、ついにアナログタコメーターがなくなりまして、はい、それはまあ往年のフェラリファンには何かあるかもしれませんが、うん、まあ、新しいユーザーを狙った車だとすると、うん、やっぱりこの辺はもうデジタルに、まあそうですね、はい、まあ、できることの範囲がすごいやっぱ広がりますからね。まあ、日頃、ね、画面見て仕事してて、はい、また画面見んのかよっていう話もね、はい、一定数あるんですけど、で僕もそういう思いはあるんだけど、でも、ね、16インチかな、なんか大きいモニターで運転席の前はね、はい、でさらにその iPad 的なタブレット的なものがまあ真ん中にあって、でその下のね、昔のシフトゲートのようなパターンのそうスイッチ、はい、あれ SF90 も一緒ですけど、はい、これもいい味出してますよね。ちなみにストロークは短いです。そう、カチッカチッってスイッチなんですけど、はい、まあ、このデザイン上の昔の合わせるところをうまくまとめてきたな、ね、うん、リバースと、はい、AT マニュアルモード切り替えと、はい、ローンチコントロールだったかな、はい、なんかねそういう機能がそこに割り振られてますね、はい。まあ、こうやってちょっと見ただけでも、うん、やっぱりフェラーリはこのカテゴリーで、まあ、作り込みっていう意味では素晴らしいなと思いませんか。どの辺の作り、まあ、例えばその内装の革の質感だとか、まあ、やっぱりそこがね、そこがフェラーリですよね、はい、パドルシフトのシフトレバーの作り込みとか、うん、まあ、ホイールとかですね、ブレーキとか、はい、まあ、やっぱりこのカテゴリーになってくると少量生産だからこそっていうところもちょっと見えてきたりするのが、うん、まあ、一切見せないというなるほど、はい、そういう意味ではそうですね、近代フェラーリは本当にそこがよくできていますよね、はい、だからそういう意味で品質みたいなところでも満足がいくのかなという感じはすごく受けました。あとね、僕一つ言い忘れてたところがあるんですけど、はい、これ一応ね、レベル1ですけど ADAS 選択可能です。つまりアダプティブクルーズコントロールとか、レーンデパーチャーウォーニングとかね、はい、あとは、信号じゃなくて標識を、はい、認識する機能とかそういうのがあると、はい、やっぱりだからグランドツーリングカーとして、まあ、はい、デイリーユースできるするためのというところでの欲しいですよね。やっぱり、ね、その欲しい機能がきっちりと盛り込まれているというのもとても大事なポイントかなというふうに思いましたね。ベース価格は、まあ、およそ2600万円からと。2682万円でしたっけ、はい、2600万円台、はい、まあ、ヨーロッパでもおよそ20万ユーロというそういうことですかね、はい、なかなか内外格差のないお値段にしてきたなという感じですが、はい、うん、割と頑張らないです、はい、どういう価格というかね、まあ、2680万、はい、もっと高くても高いのかなって思ってた。ちょっとでもポルトフィーノより実はちょっと高いのかな、はいはい、911タルガ 4S ヘリテージエディションと60万円ぐらいしか買わないっていうねあの辺のカテゴリーとか、はい、あの辺の価格帯のこのカテゴリーの車は今すごいまた面白いことに、そういうお金を出せる人にとっては、ね、すごく面白いことになってきたのかなというのは思いますね、はい、うん、まあ、というフェラーリローマなんですが、はい、まあ、やっぱりいつか乗ってみたいものですね。そうですね、まあ、やっぱり、はい、形とかそのパッケージングだけじゃなくて走りでもね、はい、そのデイリーっていうところをとフェラーリの刺激をねどういうふうにバランスさせてるのかっていうのは、はい、やっぱりちょっと乗ってみないと分かんないところなんで楽しみですよね、まあ、やっぱライバルの仕上がりがものすごく良くなってるだけに、はい、
本当にどんなのをフェラーリが作ってきたのか、うん、そこが気になります。そうですね、まあ、きっと期待は裏切られないだろうと思うので、まあ、その日をちょっと楽しみに待ちましょう。はい。